自分を信じて Alright 鳴りやまない声に全てを輝かせて Only one follow the you 自分を信じて Alright Only one follow the you このステージは未来へのスタート Hey boys and girls Can you follow me まだ始まったばかりじゃないの Never giving up その先に Take it easy たどり着けるはずさ No, no 絶対やもう誰にも止められない Fire up たったじゃん今立ち上がれ Only one follow the you 自分を信じて Alright
本当だ。はい、京子さんのビーズガールズでもあったということですけども、この後もビーズガールズのステージもあるんですよね。楽しみですね。はい、今年のビーズガールズ、どんなところ注目してほしいですか？そうですね、2015年度のメンバーはやっぱりこう絆が、この間も卒業ライブが大阪の方であったんですけれども、やはり2014、2015とガラッとカラーが変わってまして、2015は本当になんか絆の強い仲の良さがにじみ出たような、はい、本当に素敵なメンバーでパフォーマンスをお届けしてくれると思いますので、皆さんぜひ楽しみにしていてください。はい、この後もですね、京子さんは、ビーズガールズのステージ、マスコットのステージと、ずっと今日は一日一緒に MC してくださいますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは皆さん、京子さんおすすめのグッズを次来た時にはみんな巻いてると思いますので期待してます。見てますよ、見てますよ。顔覚えたぞ。ついてない。はい。ですので、これからのステージもどうぞお楽しみなさってください。ショップの方にもお立ち寄りください。よろしくお願いします。はい。ではこの後のステージまで皆さんゆっくりとお買い回り、そして選手たちをじっくり見て回ってください。それではまた後ほどありがとうございました。ありがとうございました。オリックスバファローズ球団公式ダンス&ボーカルユニットビーズガールズが登場します。皆さんぜひ熱く一緒に盛り上がっていきましょう。それではもう準備大丈夫ですか？大丈夫です。はい、それでは一緒に盛り上がっていきましょう。
今日は明日の2日間もこのメンバーで盛り上げていきますので、皆様よろしくお願いします。はい、早速メンバー紹介していきます。はい、パフォーマーのチャルです。おはようございます。実は昨日前乗りさせていただいて、はい、京子さんと一緒に、はい、5人で自宅食べに行きました。ね、嬉しかったですね。2日間お願いします。はい、お願いします。皆さんこんにちは、ボーカルのマフです。皆様2日間よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは、ボーカルのルナです。ルンちゃん。はい、寒い中ありがとうございます。私たちと一緒に盛り上がっていきましょう。こんにちは、パフォーマーのレイカです。ありがとうございます。今年もキャンプに出させていただいて、めちゃくちゃ楽しみにしてきました。ステージも見に来てくださってありがとうございます。2日間よろしくお願いいたします。お願いします。はい、それでは早速次の曲に行きたいと思います。皆様手拍子などして一緒に盛り上げていただけたら嬉しいですね。風の音拾いますね。はい、皆さん寒いですが一緒に盛り上がっていきましょう。それでは聴いてください。
ね、ちょっと寒いね。ありがとうございます。盛り上げていきたいんですけど、皆さんタオルお持ちですか？あるね。ありがとうございます。ライブの私たちはね、このタオルを、ありがとうございます。こちらね、グッズのねタオルを回して盛り上げていきたいと思います。はい。テレビに出る止まるまた忘れてたハービートが急に始めた
踊れ踊れ上がれ上がれ今 Ready steady go Ready steady go stand up 響けこの空にラストからいきますせーの踊れ踊れ上がれ上がれ今 Ready steady go Ready steady go stand up この声に乗せて踊れ踊れ以上、BsGirls でした。ありがとうございました。ありがとうございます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 。皆さん、盛り上がる準備できてますか？できますよ。盛り上がる準備できてますか？盛り上がっていきましょう。では早速、BsGirlsのパフォーマンスです。どうぞ。輝いて Fly so high Buffalo 悔しさの出番に失いかけては何度でもチャゲ Keep going my way 夏空に溶き離れとびきりの箱かけてあげよう皆さん準備はいいですか？皆さん準備はいいですか？それではいきますね。はい。最初はグー、じゃんけんポン。はい。初期の硬い
以外座ってください。お願いします。お、まだまだ結構いますね。もう一回行きましょうか。おめでとう。なんと、2回目、女の子に。強い。あ、チャルも勝ったみたいです。おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。7つの海を越え母なる大地を踏め世界に橋を架けろ君は行けるだろう笑顔をつなぐ空の青さに誘われたら光を目指し進め全てを掴むために
ね、オリックスバファローズ球団公式ダンス&ボーカルユニットBsGirlsが登場します。皆さんぜひ熱く一緒に盛り上がっていきましょう。それではもう準備大丈夫ですか？大丈夫です。はい、それでは一緒に盛り上がっていきましょう。はい、京子さんのBsGirlsでもあったということですけども、この後もBsGirlsのステージもあるんですよね。楽しみですね。はい、今年のBsGirls、どんなところ注目してほしいですか？そうですね、2015年度のメンバーはやっぱりこう絆が、この間も卒業ライブが大阪の方であったんですけれども、やはり2014、2015とガラッとカラーが変わってまして、2015は本当になんか絆の強い仲の良さがにじみ出たような、はい、本当に素敵なメンバーでパフォーマンスをお届けしてくれると思いますので、皆さんぜひ楽しみにしていてください。はい、この後もですね、京子さんは、BsGirlsのステージ、マスコットのステージとずっと今日は一日一緒に MC してくださいますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それでは皆さん、京子さんおすすめのグッズを次来た時にはみんな巻いてると思いますので期待してます。見てますよ、見てますよ。顔覚えたぞ。ついてない。はい。ですので、これからのステージもどうぞお楽しみなさってください。ショップの方にもお立ち寄りください。よろしくお願いします。はい。
ではこの後のステージまで皆さんゆっくりとお買い回り、そして選手たちをじっくり見て回ってください。それではまた後ほどありがとうございました。ありがとうございました。